どうも、レウンゲーム TV です。今回は趣向を変え、マリオカート8デラックスに登場する動物の森コースに隠された小ネタを集めてみました。スタート地点の付近にあるエーブルシスターズ、この店内を覗いてみると、アミーボを読み込むと入手できるマリオとフォックスの被り物が飾られている。さらに側面から覗くとカービィの被り物も確認できます。さらにここを覗いてみると、原作にも登場する3姉妹の写真が飾られている。細かすぎる。動物の森コースはプレイするたびに季節がランダムに変化しますが、季節による細かすぎる違いがいろいろ隠れています。季節が春の時に滝が流れている場所を見ると、原作で桜が散る時と同様、水に桜の花びらが流れている。そして秋になると枯れ葉が流れている。また遠くの方に見える灯台を冬に見ると、原作同様夜になると灯台が光るという細かいネタが隠されています。作り込みがすごい。地点のアーチと案内所には時計がありますが、季節が春だと10時になっており、季節が夏だと昼の1時前に、季節が秋だと夕方の5時に、そして冬だと夜の8時になっている。細かすぎる。コースの途中にある木でできたジャンプ台、これをよく見ると模様が村の広葉樹と同じになっており、ちゃんと村の木を使用してジャンプ台が作られているのがわかります。コースの途中にあるマスターの喫茶店、入り口付近をよく見ると、観葉植物に埴輪が隠れている。飛び森の喫茶店の入り口にも似たようなのがいましたね。ちなみに冬にここを訪れるとホタケテがライブをしに来ているという小ネタも。コースの途中に海が見えるエリアがありますが、実はここから海沿いのビーチに入ることができ、海の中をよく見るとサンゴ礁がめちゃくちゃ綺麗に作り込まれている。レース中ほとんど見えないところまで作り込むなんて、どこまで細かいんだ。コースのどこかで歌っているトタケケ、実は彼がいる場所と歌っている曲は季節によって違っています。
スの途中にあるたぬき商店。店に近づいて耳を澄ませると、たぬきちが店主をしていた最初の頃のシリーズの懐かしの店内の BGM がうっすらと聞こえる。懐かしすぎる。以上、マリオカートの動物の森コースに隠れた細かすぎる小ネタ集でした。